皆さんこんにちは、アイリです。今日はですね、急遽予定が空いたので、今日は弾丸でプチ旅行に出かけたいと思います。なので今日は Vlog ですね。はい、ということで今日の行き先なんですけれども、今日は富山はい、今日は富山県に行きます。そう、私富山は何回目かな、もう結構行ってるかな、なんだかんだ行ってるんですけど、美味しいものねたくさんあるからすごく楽しみです。はい、ということで気をつけて行ってきます。雨がすごい。いや、車綺麗になるわ。確かに車綺麗になるね。奇跡のクリーム。エスプーマ。エスプーマ。クリームがいいんだ。このくじ時計を再開せよ。体験しましょう。コクンはクレープ買ってます。あの白い傘がコクンです。クレープ待ち来た来ました。チョコとキャラメル。ほんと確かに生クリームふわふわしてるな感じする ね。あ、だる食べた。あ、美味しい。うそ、美味しい。これあ、うそ、食べたい。ありがとう。私チョコいただきます。生クリームがふわふわ、美味しいよね。うん、生クリームついてあった。うんうん、美味しい美味しい。すごい霧。ということで、まずはですね、ここは富山の関水公園に来ました。これはインスタグラムで関水公園にあるスターバックスがおすすめですよって聞きまして、一番に来た。そう、ホテル行く前に来ちゃったもんね、ここに。ということで、スターバックスはこちらです。じゃーん。これがなんか世界一美しいスタバに選ばれたことがあるらしい、うん、らしいです。はい、ネットで調べると桜と一緒に写ったこのスターバックスの外観がすごく綺麗で、その時期に来るのもいいなと思いました。早速行きましょう。美味しいコーヒー飲みましょう。とココンはスターバックスラテで、私はゆずシトラスティー。外いいね、なかなかね。いいね。そう、雨降ってるけど向こうから見た方が綺麗なんじゃないかなって。そう、ね、ここだとそんなに、まあ、めちゃくちゃ綺麗というか、すっごい混んでるお店、名古屋駅のまあまあ人気のあるお店と同じぐらい並んでる。いただきたいなと思います。暑くて怖くて飲めない。取られてる、取られてる。いっぱいいっぱい顔作ってたじゃん今。恥ずかしいんだけど。どう、いい感じ、いい感じ、いい感じですね。いい感じですか。ね、二人ともお抹茶にしました。なんかビールとかも選べたね、うん、お酒飲めるんだったらもうすぐビールって言っちゃうかもしれないね。じゃあ食べると思います。お作法あるから気をつけてね。これ私茶道クラブだったんだよね。マジ。そうそうなの。初耳なんだけど。ちょっとじゃあなんだろう、もうすっかり忘れちゃった私。裏表、裏表、ええ、どっち、え、どっち、裏千金表千金ってあるじゃん。もうちょっと忘れちゃったそれ。全然わかんない。そうなんだ。じゃあちょっと冷める前にいただきます。はい、いただきます。今日はここがお部屋です。よいしょ。うわ、もう一個中にも扉がある。すごい。お部屋のドアまで来ました。ありがとう、ありがとう、ケト君。ありがとうございます。わあ、これ稀に見るいいところだね。すごい。わあ、素敵。わあ、すごい。ここ住みたい。ちょっとこっち側、いや和室なんだけどすごくモダンでかっこいい。でこっからこっち側に行くとこんな感じでリビングですね。でこちら側、右側ベッドルームな感じで、すごくおしゃれ。いやすごい、置いてあるものがなんかすごくかっこいい。ちょっとこのまま洗面所に行きます。2個ある、すごい。朝コクンと、あ、ちょっとごめんねごめんねって言いながらやることもなく並んで好きな時に使えますね。ちょっとなんかお湯の音が聞こえる。ここはよいしょ。あ、もうお湯入ってる。外を眺めながら湯船に浸かれる。あ、素
素敵。はい、ということでホテルに着きました。今日のお宿はリバーリトリートガラクです。素敵なところ、コクンがインスタグラムでチェックして見つけてくれた場所です。ということで夜のお食事までもう少しお時間があるのでゆっくりしたいなと思います。フリードリンクでございます。こちらお好きなものを飲みください。何でもよろしいです。さっき飲んだわ。あ、飲んだね。飲んだ。こちらお菓子ございます。何でもお好きにお召し上がりください。じゃあコーヒーにしようかな。コーヒーですか。はい、ご自身でお願いいたしますね。これをここに入れてパッてやればパッとね。今日のディナーはこちらです。全部アートな感じ、本当にいろんなところに、ね、普通に変わってあるからね。アートね。ね、いろんなあちらもアートね。こちらもアート、こちらもアートね。すごくアート、今日はお疲れ様です。もうそのままラグランスグーッと絞る感じすごい、あの果肉がちゃんと感じるというか、これはすごい。遊ばせすぎでしょこれ。余白がね。余白がすごい。どうでしたか。美味しかった。美味しかったね。今まで人生生きてきた中で1位2位争うぐらい美味しかった。久々に美味しい料理食べたなって。ね、でももうちょっとお腹いっぱい。もうすっごくお腹いっぱいなんだけど、本当に繊細だった。飾り付けも味も、うんうん、考え抜かれた料理だなと思いましたね。すごい素敵だね。私こういうの大好き。なんかちょっとずつあるの大好き。でもちょっとずつでいいのよ。年取ってきたからたくさんよりかはちょっとねあるのが好き。あと新米ちょっと美味しい。これでこれすごいね。ねえ、いただきます。すごい、なんかすごい景色もすごいしね。リバージュの庭、岸辺の庭でございます。あ、下に降りるんだ。あ、ワンちゃんおる。そうですね、ワンちゃんかな。これこちらのホテルをね守ってくれてる神と呼んでいるんですけれども。はい、本当に。はい、これねお犬さんに見えるかもしれないんですけど、実際にはお熊さんでございます。すごいつまらんかった今自分。割れながらつまんないと思った。この庭がすごいね、こだわっとるな。ここからが岸辺の庭でございます、はい、お足元お気をつけください。お足元お気をつけください。はい、お足元お気をつけください。これ食べたとこじゃない。あ、そうそうそう、朝そう、ね、これあれですかね、もうそのままお帰りくださいみたいなコースじゃない。これホテル出ちゃうんじゃないか、そこまで戻ってこれるかしら。行ってみましょう。行ってみましょうか。どこに出るのこれ。ロビーに帰るみたいな、あの正面玄関出ちゃうみたいな。こちらは本当に珍しい守り神でございます。守り神に珍しいとかあんの。、はい、完全にロビーでございます。そうですね、外に出ましたね。開店前なのに5分前だよ ね、 ね、びっくりしてる、うん、11時前なのに。天然ぶりいただきます。のどぐろの炙り、これ白エビを飲みました。巻いてある昆布、ね、美味しかった。美味しかった、ね、美味しかった。めちゃめちゃ美味しかったね。私天然ぶりがやっぱりね、うん、美味しかった。美味しかったね、ぶり。もうのどぐろの炙りも美味しかった。白エビも美味しかったね。富山市ガラス美術館に出てまいりました。はい、それでは参りましょう。はい、こちらでございます。ただいま10月12日のピエトラ。ちょっと入らないでください。この前に見てください。撮影できないのがねちょっと残念でお見せできないんですけど、行った人だけが楽しめるガラスミュージアムだなと思った。なんかすごく良かった、あの布みたいなのが良かった。さあ今から緑通りに行きます。情緒あふれますね。お、ちょっと覗いてみてって言ってるから覗いてみるね。うん、
頼む。送ってください。いただきます。そのまま、オクラ、トベーグル、トベーグル、このね、お店を視聴者様から教えていただきました。メイドイン来ましたよ、富山。あんまり奥の森がないそうね、奥の富の森がないさあ、やってまいりました、農作。これが入り口？農作。おしゃれ、すごいの来た、すごいこれこんなの見たことない、初めて見た。アイリーの顔ぐらいあるじゃん。それは私の方が大きいよ、私の方が大きいよ。こちら帽子をかぶっておりますので、帽子をね、取りますね。すごい、すごいな。ちょっとリンゴいただきます。いや、美味しい。アップルパイっていう感じじゃなくて、リンゴのみずみずしさが残ってるから、生のリンゴとちょっと火を落としたのが間ぐらいみたいな感じ。すごくフレッシュ、美味しい。ちょっと食レポ大丈夫日本見ちゃおうか。日本見ちゃっていいですか？お願いします。いただきます。はい、すごい、もう刺した瞬間にリンゴの肉汁というか、リンゴ汁というか、すごい出てくるの。リンゴの肉汁って言った？そう、リンゴの果汁。果汁じゃない果汁がすごい。いただきます。はい、つぶってる。美味しい。美味しいね。例えて言うのは確かにアップルパイだから、アップルパイの中に入ってるリンゴをイメージしてもらえれば分かると思うんですけど、あんな感じです。全然、多分こうパイも一緒に食べてアップルパイみたいな感じなのかなと思ったんだけど、あの本当にアップルパイの中のね、よくあるやつだけど、ちょっとフレッシュだったりするっていうか。あ、そうだね、火が通り過ぎてない。普通のアップルパイ比較するのはあれだけど、マックのアップルパイとかと比べて結論美味しい。美味しいね。これは午後2時からの限定10食のアップルパイ。美味しい。これはね、来たら食べた方がいいね。うん、限定だから。ではゆっくりいただきたいと思います。これで飲んだお水がすごくまろやかで、美味しくなってたよね。すごいまろやかになってたのが分かって、なんでだろうねって言ってて、今ここに来たんですけど、すごいまろやかだったね。ググったらまろやかになるらしいね。ね、水だけじゃなくてお酒も、お酒も水も全部まろやかに取り除いてくるらしい。なんか重ねてる重ねてるこれすごく気になる。でもな、ちょっと高いな。これどうする？ずっと家族会議なんだけど、ここで初めて鈴のね、食器で水を飲んだから、うん、代わり用にすごい感動してしまって、ね、買おうかどうしようかっていう話になってるんだけど、そうすよく見るとここに6600円。そうなの。1個だけか。いや、2人で飲むな。そういい子じゃない。そしたら1万1200円。ちょっとどうする？ビビる。ビビるよね。これ1万1000円ってさ、ここ買ったことがない。でもここは頑張りましょうよ。じゃあ頑張る。せっかく富山に来たからね、うん、富山に貢献しなきゃいけないから、富山の経済回しましょう。しましょう。はい、買っていきましょう。それでよ、今日の夜から梅干しとご飯だけ、うん、前も言ってたね。はい、ということで今農作に行って、今から名古屋に帰るところなんですけど、富山の旅行すっごく良かったですね。うん、めちゃくちゃ良かった。富山、うん、本当に食べ物も美味しいし、泊まったホテルもすっごく良かったし、ツイッターとかインスタグラムで皆さんからね、おすすめの場所を聞いて、今日はね、一日行けるところも全部行きたかったんですけど、行きたいなと思ったところは行けたし、食べてみたいなと思ったものも食べられたし、お土産も買ってくることができたので、本当にありがとうございます。富山のお土産も動画にしようと思っているので、よかったらご覧ください。はい、ということで今日も最後までご覧いただきありがとうございました。それでは次の動画でお会いしましょう。またねー。
気をつけて帰ります。コクンの運転でお願いします。4時間かかるから。4時間かけて帰ります。